触手、極太の触手ちっぽち。あの感じ、もしかしてやっぱり。
よいしょっと。あー今日は暑いな。ちらっ。見てましたよね。最初からずっと私のこと横目で見てましたよね。やらしい顔してましたもんね。女って結構視線には敏感なんですよ。つづりぎ、いちなりさん。やっぱりそうなんですね。知りたいですか？なんで名前まで知ってるのか。
ちょっとだけ。こういうの嫌いですか？つづりぎいちなりって相当珍しい名前だと思いますけど。私も初対面の人だったらこんなことしないですよ。ちょっと意地悪しようと思ったら、先輩がすっごくいい反応してくれるからついつい。胸元にアイスが垂れるまでは予定外でしたけど。はい、一成先輩。じゃあ、大ヒントあげましょうか。これならどうですか？少しくらい見覚えありますよね。久しぶりです、先輩。先輩の卒業式以来ですね。ね、もっと率直にダサかったって言っていいですよ。当時は髪も真っ黒でしたし、先輩がわからないのも無理ないですかね。違いますよ、逆です。逆、私ハーフですから、昔が黒く染めてたんです。当時は学校で目立つのも嫌だったので。ハーフでも珍しいらしいですけど、こっちが地毛なんですよ。ちゃんと努力しましたから、いろいろと。髪のお手入れしたり、メイク覚えたり、体を動かすようにしたり、服をちゃんと選ぶようになったり、先輩が卒業してから、いろいろとありましたから。卒業しても連絡するって言ったのに、先輩から一切連絡来なかったりとか、こっちから先輩に連絡しても携帯もメールも繋がらなかったりとか、ダメです。
輩が約束してくれたから。私ずーっと待ってたんですよ。だから謝っても許してあげません。また会いましたからいいですよなんて、そんなこと私は絶対に言いませんからね。先輩の困った顔かわいいです。私との約束破ったんですから、もっと困ってくださいね。もう会えないかもって思わせた罰です。あれ、いちなりとのどか。え、あ、いおりさん。え、もしかして二人って知り合い？あ、はい、高校の時の部活の先輩です。のどかに漫画教えてくれた先輩って、いちなりのことだったんだ。いおりさんも先輩と知り合いなんですか？いおりさんと小学校時代に漫画家になろうって約束したの、先輩だったんですか？知り合いっていうか、のどかは2年くらい私のアシスタントしてもらってて、いおりさんにはちゃんとした漫画の描き方を教えてもらって、それでは改めまして、石高先生のアシスタントの天羽のどかです。漫画家の石高伊織です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そうですね、まさかこんなつながりがあるなんて。本当に？何？どうかしましたか？いえ、私はあまり商業誌には興味ないので、自由に書きたいものを書ける同人の方が性に合ってますから。のどかは同人で十分に人気あるし、無理して商業誌に来る必要ないしね。それに教えたって言っても、最初の時に少しルールを教えただけだし、のどかはもともとかけてたから教えることなんてなかったわ。そんなことないです、
今でもたくさん勉強させてもらってますよ。いおりさんがいなかったら一人で心折れてたかもですし、ガラガラ。ちょ、喉か。そういうのはやめてってば。もう、はーい、ごめんなさい。でも先輩も同人誌買ったりするんですね。いや、知ってるもん何も。はい、そうですね。はい、ご愛読ありがとうございます。先輩に褒めてもらえるとすごくくすぐったいですね。しかも最初から本買ってくれてたとか。こくり。別にトップとかじゃないし、そんな大げさに驚かなくても。先輩のそんな反応、かわいいですけどね。またこうやって先輩と漫画描けるんですね。部活の時みたいで、すっごく懐かしくて嬉しいです。二人きりで夜遅くまで漫画描いてたのが懐かしいですね。二人きりで夜遅くまで。え、高校の時ずっと。田舎ってオタクに風当たり強いじゃないですか。私も当時漫研に入るのは相当な勇気出しましたし、でも先輩がいてくれてほんと心強かったですね。今でも外ではちゃんと気をつけてますよ。自分の作品に愛もプライドもありますけど、日陰にいる自覚はありますから。いおりさんと先輩は？いちなりが言ってたけど、小さい頃家が隣同士で、
二人でずっと書いてて。へえ、幼馴染ってやつなんですね。じゃあ最初に先輩が一緒に漫画を書いてたのはいおりさんなんですね。私が最初なんだとばっかり思ってましたけど。あ、じゃあもしかしていおりさん、先輩が昔に書いてた漫画とか持ってるんですか？うん、ちゃんと撮ってあるけど。はあ、私も満剣時代の先輩の漫画あるんで見せっこしません？先輩の小学生時代の漫画すっごく見てみたいですし。それはすごく魅力的な提案ね。私も高校時代の一ノリの漫画見てみたいし。作品はもちろん見てたけど、一成って器用に何でもできるタイプなのよね。これだけかけてるのにどうしてティッシュ食べちゃうくらい追い詰められてるんでしょうか。キャラクターはいおりさんほどじゃなくても可愛いですし、のどかほどじゃなくても背景とか効果演出もよく描けてると思うけど。なんか普通？じゃないっていうか、そうですね、いい意味で普通って言いますか。そうよね、これだけ書ければ十分だと思うし。むしろマイナス点があんまりないってすごいと思いますし。一ノリ、うん、わかった。私にできることなら何でも。はい、私も先輩に教えてもらった恩返しをしますから。本当に頼りにしてるわ。こちらこそよろしくね。私も先輩とお仕事できて嬉しいです。
こちらこそよろしくお願いします。みんな元気にやってるかい。差し入れに月うさぎのどら焼き買ってきたよ。あたしの自腹で。あきらちゃん。あきらさん、お疲れ様です。おう、今日はのどかちゃんもいたんだね。いっちーは割とヘタレだけど悪い子じゃないからよろしくね。結構ヘタレだけど悪い子じゃないから。ええ、知ってるから大丈夫。私も知ってるので大丈夫です。あれ、いおりちゃんは昨日聞いたけど、のどかちゃんまでイッチーのこと知ってるって。イッチーの嘘つき、結構リア充してんじゃん。柔道一直線だったあたしよりよっぽどエロいじゃん。イッチーがそう言い張るならいいんですけど。何？何なのさ、その目は。一成のアシスタント、さっき正式にお願いしたから。知り合いだったし技術もあるし、紹介してくれた編集長にお礼伝えておいてくれる？了解、そう伝えておくね。イッチーもここでちゃんと頑張るんだぞ。そうすればおのずと結果もついてくるから。多分ちなみに先輩のコミックスってどのくらい売れてるんですか？ああ、そんな心をえぐるような話、担当からはとてもとても。結構反則も頑張ったんだけどね。これが泣かず飛ばずで。あはは。まあ後から売れる場合だってありますから。あはは。そうよね、評判が良ければ後伸びも。そうですか。じゃあとりあえず当面のスケジュールだけど、今までの分は今まで通りのどかに手伝ってもらって、新しく増えた月一本分を一なりに担当してもらう感じでいい？基本的にいおりさんはキャラ、その他は私たちって感じですね。細かいことはやってみてって感じで。うんうん、いおりちゃんはスケジュール固いからね。ほんと編集としては助かるよ。ほんとありがたいよ。原稿遅れるとほんと頭下げすぎて首がもげそうになるから。
あとは一成はそのここで仕事したい？のどかも基本は自宅作業だから、その私と二人きりが多くなるんだけど。私は一成がそれでいいなら全然。大丈夫大丈夫、私もできるだけ来るし、先輩が来るなら私もここで仕事しますし。そう、じゃあそれで。仕事用の機材は明日にでも注文しとくから、届き次第に仕事始めでいい？多分明後日くらいには揃うと思うけど。じゃあ今日の仕事はひとまずこれまでにして、今日は親睦会を兼ねてお祝いをしませんか？積もる話もありますし。おー、いいねいいね。そいつは担当編集としては席を外せないからな。日が沈む前からのビールはうまいんだよな。そうね、私も賛成。一成もそれでいい？私がご馳走させてもらうから。じゃあ私いつものお店へ電話してみますね。私もちょっとメールの返信だけしちゃうから。ねえ、一成。あのさ、これからアシスタントをやってもらうのに、一つだけお願いがあるんだけど。それ。その呼び方やめてほしいの。私は確かに漫画家の石高だけど、でも一成の前では嫌なの。昔と同じ幼なじみの伊織がいい。私はあの頃と何も変わってないから。だから、一成。
これからよろしく、一なり。終わった終わったーって、ん？なんかお二人さんの空気さっきと違くない？そうね、元に戻っただけ